南太平洋に浮かぶ聖なる島、ハバイキヌイ。その島は美しく、神が宿ると言われていました。聖なる島に住む少女テレヘは、その島に伝わる禁断の掟ハウパフヌイに背き、叫び、歌い、水浴びをしたのだった。その姿を見た神々は、眠らせていたプヒを目覚めさせたのでした。そう、このウナギの姿をしたプヒこそが聖なる島に宿る神だったのです。
禁じられた法に背き自然を壊すテレヘに神は怒り、美しい島全てが破滅に追い込まれ、そしてまたテレヘもプヒに飲み込まれてしまったのです。そしてテレヘとウナギの姿をした神プヒの争いにより、聖なる島ハバイキヌイは2つの島になってしまった。その後、人々は先祖の言い伝えを守り、2つの島を大切に守り続けました。
から遠いペルリ庭園から遠くなのはねのはねおばね出たあった君は人あろめて喉を減れいやおえハワイキヌイの他にも南太平洋に浮かぶ神秘的で美しい島々が存在します。大地があり、海があり、空があり、豊かな自然があり、夜空に輝く星があり、人々の優しさ、笑顔、これら全てが幸せの源である。テバイネイ、ここにあるもの、それは楽園タヒチ。先祖が大切にしてきた神からの贈り物である。Te arruene te natura y do